に勢力の強い台風22号は、11日午前10時には、高知県に上陸し、午後8時にはさらに発達して、日本海側を通過するでしょう。12日午前3時にはさらに発達して、東北地方と北海道を覆い、午前10時には、超巨大台風になって、U ターンし、日本のみならず周辺の国々までも襲うでしょう。